やっぱりみんな若いですね。ねえ、懐かしいですね。うん、相馬のやつ変なもの持ってきやがって。こんな写真撮ったっけ。ていうか相馬、この頃バイトしてねえし、何なんだあいつ。若い。こうやって今見ると佐藤くん可愛いわね。可愛い、どこが。懐かしいわ、初めて会った佐藤くんは。よろしく。ヤンキーみたいで怖かった。差別だろそれは。それを言うならお前だって。私、とどろき八千代です。なんか怖かった、意味不明で。どこが、ねえ、どこが怖かったの。忘れた。どうでもいいけど、なんか俺避けられてる気が。他の年上のスタッフは平気なんだが。ああ、八千代はガキの頃同級生によく絡まれてたからな。いじめっ子だと思ってるんだよね。身に覚えのないことで嫌われてもな。なんか用か。 あの京子さんが仲良くするって。京子さんって店長か。誰かに言われないと仲良くできないような人間なんだ俺は。冗談だ冗談、泣くな。そうなの。あのね、京子さんが言ってたけど、私たち同い年なんですって。私、同い年の人と働くの初めてなの。仲良くしてね。いい思い出ね。ああ、単純すぎるな、昔の俺。それから、いろんな人が入ったり辞めたりしたけど、基本的に変わらないわね。そうだな。ずっと、このままでいられたらいいわね。